すいません、今からね、冠屋行きます。また西成のね、冠屋行くんですけども、ちょっとね、結構今の時点で結構酔ってますわ。酔ってるけど、まだ今時間は2時過ぎです。はい。今から行きますよ。すいませんね、ほんまにちょっと酔ってますわ。はっきり言って、ここです。行きますよ。わあ、今ちょうど空いてます。ガラガラ。よかった。行きます。今ね、あの川村さん来ております。結構酔ってます。ですね、ここで4軒目ですかね。4軒目で飲んでます。はい。で、時間は今まだね、2時半ぐらいですかね。うん、2時半です。2時40分ですわ、正確に言えば。朝から飲んでまして4軒目です。結構ベロベロです。ご視聴者の皆さん、ほんまにすいませんね、ちょっとベロベロの姿見せてほんまに申し訳ないと思いますけども、まだまだでも飲みますよ。はい。ではここのね、ハイボールね、310円で、ね、ダブルサイズ、美味しいんですよ。美味しいけど濃いね。濃い。ほんでこのね、にゃんこちゃん、これなんていう名前やったっけ。うろうろする。リンコちゃんがね目の前うろうろするんですよ。これめっちゃ可愛いんですよ。可愛いよ、ほんまに。うん、なんとも言えない。っていうか、その前にこれね、ハイボール濃いすぎ。ダブル310円。これね、多分ね、3杯飲んだらダメですよ。3杯飲んだらもう腰から砕けますですね。ニラ玉180円ですね。180円。これすごいですね。いいですね、豪華。ありがとうございます。箸いただきます。はい、ありがとうございます。ニラ玉ね、いただきますよ。あのね、絶対美味しいやつですわ。うまい、うまいですよね。作ってる本人、もみさんがうまいって言うんやから絶対うまいですよ。これね、うまいと思います。ちょっといただきますよ。ありがとうございます。これタレは何かかってるんですか。醤油、ポン酢。あ、じゃあちょっとポン酢ちょっと軽くつけて、これ稲田もいただきますね。いただきます。これうまそう。いただきます。おい、うまい。これめっちゃうまい、うまい、めっちゃうまいですわ。うん、うまい。うん、ニラ玉ですやん。うまいですよ。最高。これね、絶対ハイボールに合いますよ。グー、両方グー、ダブルグー。ちょっと寄ってます、申し訳ないです。寄ってます。リンコちゃん、リンコちゃんらしいですわ。カムヤちゃんの猫、カモン、カモン。猫ってやっぱ冷たいですよね。田舎に90円です。田舎に90円。毎回ね、中身が変わります。今回はレンコンとこんにゃくと、マグロですか、これ。マグロ、マグロが入って田舎に90円。安いね。おかしいですね、これ。田舎にいただきますね。これ田舎に毎回変わります、内容はね。90円。今日はこんにゃくとレンコンとマグロです。はい。時には糸こんにゃくになったりとかいろいろありますけどね。とりあえず食べますね。いただきます。あ、おいしい、おいしい。これなんかお寿司料理の残りみたいなの入れてる、なんかそんな感じですわ。残り、うん、なんかそんな感じ。表現悪いですけど、すいませんね。でもうまいです。僕もだからピンマイクつけるようにしてます。やっぱり聞こえにくい。それはしゃあないと思います。それはね、そこはちょっとね、どうしてもね、この本体についてるマイクっていうのは拾わないですわ。で、僕もそれ、うん、サバフィレ、サバフィレ、サバフィレ、そんなんあるんですか。あるんです。サバフィレ120円。取ってます。僕だけ取ってます。僕だけ取ってます。僕だけね。あ、そうそうそう。そうや。あと聞いてもらってない。めっちゃ溜まってね。取ってます。めっちゃ溜まってます。多分これ今4品待ちぐらいですわ。4品待ちね。あのね、もみさん、カムリアさんはね、悪気はないんですけどね。一個一個、もみさんは一個一個しか作れないんですよ。一個一個しかね。だから、1時間ぐらいね、かかるんですよ。1時間ぐらいかかります。全然いいですよ。全然大丈夫です。全然大丈夫です。僕は写真 OK です。全然撮ってもでいいですよ。全然大丈夫。全然 OK です。僕は NG じゃないです。大丈夫です。ここね、ほんまにね、1時間待ちっていうのが標準なんですよ。あのね、もみさん一個一個丁寧に作ります。なので、4つ5つ注文頼む、オーダーかかりますよね。そしたらやっぱり一個一個作るんで時間がかかります。
1時間以上覚悟でしておいてください。いやいや、これね、あのね、いやいや、ほんまね、今ちょっと先輩と飲んでるんですけどね、むちゃくちゃですよ、ほんまにね。今日僕ね、だいたいもう 2時ぐらい、昼の2時に帰らなあかん予定やったのに、もう今や3時ですよ、3時で、カンブラに来てね、むちゃくちゃな状態ですわ。これ帰れませんで、ね、今日はどんだけ飲むんですか、これあかんですよ、やばいでしょ、やばいやばいやばい、いや、ほんまにもうやばいとかそういう問題で、もう息超えてますほんまに、すごい。でも飲みますけどね、また飲みますよ、飲みますけど、ちょっとね、家庭崩壊しませんかね、これ大丈夫ですかね、これ。チキンカツいただきますね。チキンカツ180円の、これ180円ですよ。これほんま、このビジュアルで180円のチキンカツですわ。ほんまです。これ180円ですよ。いただきますね。食べるで。いただきます。チキンカツほんまいただきます。すいません、もうね、楽しすぎてね、もう飽きませんわ。ツボにハマってますから、申し訳ないです。すいません、ほんまに。うん、うまい。もうめちゃくちゃ酔うてますわ今日はね。もうなんかね、まあ、申し訳ないぐらい酔ったんですわ、うん、またね、近いうちに、YouTuber さんとコラボしますけども、その時もちょっと、カンブラさんになってきます多分のです、うん、ちょっと酔いすぎやばいです。でもまだ飲みます、うん、一銭養殖100円です。100円ですよ、このビジュアルで。100円はちょっとね、安いと思いますわ。お好み焼き100円です、お好み焼き1000円。そうそう、これうまいですよ。キャベツたっぷり入って、卵も入ってますよ。これが100円ですから、うまいですよ。いただきます。よし、うん、うまい。うまい。これね、卵も入ってキャベツたっぷり。いや、わかんないです、マミさんに聞いてます、言えません。うまい。今ね、カンブレ行ってきました。ちょっとね、酔ってます。朝のね10時ぐらいから飲んで、今ですね、申し訳ないです、5時です。夕方5時です。でもね、今日は結構内容濃ゆく飲んでます。4軒目ですかね、多分4軒目だと思います。まだ行きますよ、すいませんね、いつもほんまに酔うてるとこばっかり申し訳ないですけども、本当にもうほんまに、あの、見ていただいている皆様に、見ていただいているだけで感謝しております。すいません、ありがとうございます、本当にすいません。